理解説、正義だけでは語れない。昭和の男たちが本当に憧れた孤高のアンチヒーローベスト10。皆さんこんにちは、レイムです。こんにちは、マリサなんだぜ。なあレイム、世の中にはいろんなヒーローがいるよな。子供たちが憧れる、ピカピカの正義の味方とかさ。悪者をやっつけて平和を守る存在って素敵よね。でも時々、そういう絶対的な正義だけじゃ物足りなく感じる時ってない？ほう、どういうことだ？社会のルールや常識を嘲笑うように、自分の信念だけを頼りに突き進む。そんな影のある男の人って、すごく魅力的なの。心がわしづかみにされちゃう。わかるぜ。彼らは聖人君子じゃない。法を破り、非常な手段も使う。だが根底には、腐った社会への怒りや譲れない美学がある。戦後の混乱や高度経済成長の歪みの中で、建前ばかりの正義にうんざりしていた昭和の男たちは、そんな彼らの孤独な生き様に熱狂し、憧れたんだぜ。そうなの。だから今回は、正義だけでは語れない昭和の男たちが本当に憧れた、孤高のアンチヒーローベスト10をお届けするわ。今回は昭和のスクリーンを厚くしたアンチヒーローを、私の独断と偏見でランキングにしたぜ。あんたの心に刻まれた男はいるかな？早速見ていこうぜ。第10位、鳴海翔平、最も危険な遊戯。さあ、いよいよランキングの発表ね。記念すべき第10位は誰なのかしら？第10位は、松田優作が演じた伝説の殺し屋。最も危険な遊戯の鳴海翔平だぜ。彼はそれまでの殺し屋のイメージを覆した、最高にクールで型破りなアンチヒーローなんだ。殺し屋なのに型破りなの？どんなところが？そこが鳴海の魅力なのぜ。表向きはギャンブル好きのお調子者だが、いざ仕事となると超一流のプロに変貌する。この二面性がたまらないんだ。彼は特定の組織に属さない一匹狼でな。金次第で動く非常さを持ちながら、その根底には自分だけの美学を貫く強さがあるんだぜ。自分の腕とルールだけを信じてるのね。具体的にはどんなお話なの？物語は、鳴海が東日グループの会長から5000万円の報酬で、誘拐された社長の救出を依頼されることから始まる。金目当てで引き受けたんだが、調査を進めるうちに、事件の背後に巨大な闇が隠されていることに気づくんだ。なんと、防衛庁の利権をめぐる企業間構想と、その裏で糸を引く政財界の黒幕や警察まで絡んだ、国家的な陰謀だったんだぜ。ひえー、国家レベルの陰謀にたった一人で立ち向かうなんて、無謀すぎるわ。そう、普通なら逃げ出す場面だよな。でも鳴海は違う。金のためだけじゃない。自分のプライドをかけて巨大な権力に一人で戦いを挑むんだ。しかも、この映画は松田優作の驚異的な身体能力が爆発してるんだぜ。手すりを飛び越えるようなアクロバティックなアクションは、まさに伝説級だ。すごい。アクションシーンだけでも見る価値がありそうね。ああ、だからこそ鳴海翔平は、ただの殺し屋じゃない。後のアクション映画に絶大な影響を与えた、孤高のアンチヒーローの元祖の一人と言える。この作品から始まる遊戯シリーズ3部作は、必見の傑作だぜ。第9位、拝み一頭、子連れ狼。第10位の鳴海翔平、強烈だったわね。さて、続く第9位はどんなアンチヒーローかしら？第9位は、武士の道を捨て復讐の鬼と化した男。映画、子連れ狼の拝み一頭だ。彼は冥府魔道という地獄を生きることを自ら選んだ、壮絶なアンチヒーローなんだぜ。子連れ狼、名前は聞いたことがあるわ。子供と一緒に旅をする剣客よね。なんだか悲しい物語のイメージがあるけど。その通り、一頭はもともと、将軍家に仕える格式高い役職である公儀解釈人という、高い地位にいた剣の達人だったんだ。だが、その地位を妬んだ裏柳生の総帥柳生列道の罠にはまり、妻を殺され、さらには家禄を没収され謀反人という汚名を着せられてしまうんだ。ちなみに、子連れ狼は、もともとは小池和夫原作、小島豪石作画による劇画作品なんだぜ。漫画史にその名を刻む不朽の名作として、海外でも高く評価されているんだ。ひどいわ。すべてを奪われてしまったのね。
ああ、すべてを失った一頭は、幼い息子大五郎に選択を迫る。手まり、つまり母の元へ行くしか、刀、つまり父と共に戦う地獄の道かをな。大五郎が刀を選んだ瞬間から、二人の復讐の旅が始まる。この役を和歌山富三郎は熱望し、原作者に直談判までして勝ち取ったと言われているんだぜ。役者さんの魂がこもっているのね。それで、どうやって復讐を？一冊500両で殺しを請け負う非常の刺客となり、その金で柳生への復讐を遂げようとするんだ。そして、この映画のもう一つの主役が大五郎が乗る馬車。なんとこの中には機関銃や槍が満載されていて、戦闘ではとんでもない威力を発揮するからくり兵器になるんだぜ。乳母車から機関銃が、想像の斜め上すぎるわ。だろ？和歌山富三郎の獣のような盾と、血しぶきがスクリーンを染める容赦のないバイオレンス描写は圧巻だ。その過激さと映像美は、クエンティン・タランティーノ監督をはじめ、海外のクリエイターにも大きな影響を与えたんだぜ。愛する者を奪われた怒りを力に変え、息子と共に地獄を進む。これぞ孤高のアンチヒーローの生き様だぜ。第8位、マックス・ロカタンスキー、マッドマックス。日本の次は海外のアンチヒーローかしら？第8位をお願い。第8位は、法と正義を捨て、復讐のためだけに荒野をかける男。映画、マッドマックスの主人公、マックス・ロカタンスキーだぜ。マッドマックス、すごいタイトルね。でも正義を捨てたってことは、もともとは正義の味方だったってこと？その通り。彼はもともと、暴走族を取り締まる特殊警察 MFP の敏腕警官で、家族を愛する男だったんだ。だが、彼の運命は、トーカッター率いる暴走族の報復によって、地獄へと叩き落とされる。何があったの？親友を焼き殺され、最愛の妻と幼い息子まで無残に引き殺されてしまうんだ。法も正義も、彼の大切なものを何一つ守ってはくれなかった。その絶望が、彼を冷酷な復讐の鬼へと変貌させたんだぜ。そんな、悲しすぎるわ。自分の手で復讐するしか道がなくなってしまったのね。ああ、そして彼の復讐の象徴が、警察から盗み出した漆黒のマシン V8 インターセプターだ。スーパーチャージャーで600馬力を誇るこの車で、彼は暴走族を一人残らず血祭りに上げていく。600馬力、復讐のためだけの、まさに狂気の相棒って感じね。その狂気は続編の2でさらに研ぎ澄まされる。文明崩壊後の荒野で、彼は孤高のサバイバーになるんだ。面白いのは、初めは自分の利益、ガソリンのためだけに人々を手伝うんだが、危機に瀕した弱い者たちを見過ごせない、根底にある前世。それが垣間見えるんだぜ。最終的には彼らを助けた後、見返りも求めず、一人でまた荒野へと去っていくんだ。ただの復讐記じゃない。どこか譲れない信念みたいなものが残っているのね。そう、そこが彼の魅力なんだ。失ったものは大きいが、代わりに手に入れたのは圧倒的な力と孤独。だからこそマックスは、単なるヒーローではない、伝説のアンチヒーローなんだぜ。第7位、中村モンド、必殺シリーズ。復讐に燃えるアンチヒーローが続いたわね。次はどんな人が来るのかしら？第7位をお願い。第7位は、お茶の間で最も愛されたアンチヒーローと言っても過言じゃないぜ。ドラマ、必殺シリーズより、藤田誠が演じた中村モンドだ。中村モンド、知ってるわ。でも、彼ってアンチヒーローなの？どちらかというと、悪い人をやっつける正義の味方っていうイメージだけど、そこがモンドの奥深いところなんだぜ。彼の本質は、その究極の二面性にある。表の顔は、法を守る役人。しかし裏の顔は、法を破って人を殺す殺し屋なんだからな。そうなの？詳しく教えて。まず、彼の表の顔は南町奉行所に勤める同心だ。だが、仕事はサボってばかりで、上司や同僚からはヒルアンドンと馬鹿にされてる。家に帰れば婿養子の立場で、姑の線と妻の律からは、安月給だの出世しないだの、毎日ネチネチいびられてるんだ。うわぁ。外でも家でも肩身が狭いのね。なんだか同情しちゃうわ。だろ？だが、
それこそが世を忍ぶ狩りの姿。夜になれば、金で依頼を受け、法では裁けない悪人を闇に葬る冷徹な仕事人へと変貌するんだ。法を守る立場の人間が、法の限界を知り抜いているからこそ、自らの手を汚して悪を裁く。この究極の自己矛盾こそが、彼がただのヒーローではない理由なんだぜ。なるほど。そのギャップがたまらないのね。殺しの腕もすごいの？ああ、超一流だ。でも、派手なチャンバラじゃないんだぜ。親しげに話しかけて相手を油断させ、懐に飛び込むと同時に脇差しで急所を一突き。まさにプロの暗殺術だ。この昼間の情けない姿と、夜の仕事人としての冷徹さ。この人間臭い魅力があったからこそ、モンドは藤田誠さんの当たり役として、約20年もお茶の間で愛され続けたんだ。昼間の姿を知っているからこそ、裏の仕事の凄みと哀愁が増すのね。確かにこれは、唯一無二のアンチヒーローだわ。第6位、ヒロの肖像、仁義なき戦い。表と裏の顔を持つアンチヒーロー、中村モンド、痺れたわ。さあ、第6位はどんな人かしら？第6位は、ヤクザ社会のど真ん中に身を置きながら、その仁義のなさに最後まで抗い続けた男。映画、仁義なき戦いの主人公、菅原文太が演じたヒロの肖像だぜ。仁義なき戦い。タイトルからして強烈ね。でも、ヤクザ映画の主人公ってことは、いわゆる悪なんでしょ？アンチヒーローとはちょっと違うんじゃない？いい質問だぜ、レイム。そこがヒロの肖像を語る上で一番重要なポイントなんだ。彼はもともとヤクザじゃない。戦地からふるさとの広島呉に帰ってきた、ただの復員兵なんだぜ。そうなの。じゃあ、どうしてヤクザの世界に？ひょんなことから抗争に巻き込まれ、山森組という組に入ることになるんだ。この映画のすごいところは、元ヤクザの身の構造の獄中式を元にした実録ってことだ。だから、描かれる世界が本当に生々しい。親子の杯を交わしても、次の日には平気で裏切られる。それが当たり前の世界なんだぜ。信じられない。そんな世界で、どうやって生きていくの？特に彼が所属する山森組の親分山森義夫がとんでもなく狡猾でな。口先だけで子分を駒のように使い捨て、自分の利益のためなら、裏切りも厭わない。ヒロノはそんな非情な世界で、組織の論理に染まりきれず、ずっともがき続けるんだ。ヤクザになったのに、ヤクザになりきれない苦しみがあったのね。その通りだぜ。彼は何度も裏切られ、利用されながらも、筋の通らないことには黙っていられない。狡猾な山森組長に対しても言うべきことをズバッという反骨精神を貫こうとする。彼がヤクザ社会に身を置くのは、生きるため、あるいは一度足を踏み入れたからに過ぎない。しかしその中でも、彼が人間として守ろうとした筋道。だからこそ、彼は単なるヤクザの主人公じゃない。仁義なき社会で、仁義とは何かを問い続けた孤高のアンチヒーローとして、今も語り継がれてるんだぜ。第5位、ポール・カージー、狼よさらば。仁義なき世界でもがくヒロの肖像、心に刺さったわ。さて、いよいよベスト5ね。第5位は誰かしら？第5位は、平凡な市民がある悲劇をきっかけに冷酷な処刑人と化す物語。映画、狼よさらばのポール・カージーだぜ。狼よさらば。タイトルが哀愁に満ちているわね。平凡な市民が処刑人になるって、一体何があったの？彼はもともと、ニューヨークで成功した裕福な建築家で、暴力とは無縁のリベラルな男だった。朝鮮戦争に従軍した時も、良心的兵役拒否者として銃を手にしなかったほどにな。そんな平和な人が、ああ、だが彼の日常は、突然押し入った3人組の暴漢によって打ち砕かれる。妻は殺され、娘はレイプされ精神を病んでしまうんだ。しかし警察は犯人を捕まえられない。その無力さに絶望した時、彼の心に復讐の狼が宿ったんだぜ。あまりにも無謀すぎるわ。そんな状況に置かれたら、誰だって正気ではいられないかも。彼は友人から護身用にもらった拳銃を手に夜の街を徘徊し、自分を襲うチンピラを次々と処刑していくんだ。その姿は自警団、ビジランテとしてメディアに報じられ、社会現象になる。
この、自警団、ビジランテという言葉は、アメコミのヒーロー像にも大きな影響を与えたんだぜ。正体がバレないまま、悪人だけを狙うヒーローみたいに思われたってこと？そうだ。皮肉なことに、彼の活動で街の犯罪が減少し、市民から喝采を浴びるようになる。原作は自警主義を批判したが、映画はそれを肯定するかのように描いたから、公開当時はアメリカ中で大論争を巻き起こしたんだ。法律で裁けないなら誰かがやるしかない。そう思う人々の声が、彼をヒーローにしたのね。そう。だからポール・カージーは、個人の復讐を超え、法で裁けない悪をどうするのか、という社会の歪みと倫理観を映し出したアンチヒーローなんだ。彼の孤独な戦いは、我々に本当の正義とは何かを重く問いかけてくるんだぜ。第4位、トラビス・ビックル、タクシードライバー。ポール・カージーの物語、考えさせられたわ。さあ、第4位はどんなアンチヒーローが登場するのかしら？第4位は、もはやアンチヒーローという枠すら超えているかもしれないな。大都会の孤独が生んだ怪物、映画、タクシードライバーのトラビス・ビックルだぜ。孤独が生んだ怪物。これまでの人たちとはまた違う不気味さを感じるわね。ああ、彼はベトナム戦争の帰還兵なんだが、深刻な不眠症で社会に馴染めず孤立している。眠れない夜を過ごすためタクシードライバーとして働き、ニューヨークの汚れた夜の街を、ただひたすら走り続けるんだ。戦争の経験が、彼の心を深く傷つけてしまったのかしら。それもあるだろうな。彼はタクシーの中から、麻薬や売春にまみれた都会の現実を毎日見つめる。そうするうちに、彼自身の精神的な病も相まって、社会への憎悪が膨れ上がり、この世は堕落しきっている。自分がクリーンにしてやる。そんな歪んだ使命感を抱くようになるんだぜ。正義感というより、ほとんど狂気に近いものね。まさにそうだ。彼の孤独と狂気を象徴するのが、鏡に映る自分に You talk into me? 俺に言うかと、銃を向けつぶやく有名なシーンだ。このセリフは、彼の内なる葛藤と外界への不信感を象徴しており、映画史に残る名台詞とされているんだぜ。そんな彼が、14歳の娼婦アイリスと出会い、彼女を救い出すことを一方的に自分の使命だと思い込むんだ。彼なりの正義を見つけてしまったのね。でも、そのやり方は、ああ、彼は決意の証として神をモヒカンに借り上げ、単身で売春宿に乗り込み、ポン引きや客を皆殺しにする。だが物語はここで終わらない。皮肉なことに、この強行によって、彼はメディアから少女を救った英雄として祭り上げられるんだぜ。英雄、あれだけの人を殺しておいて？そうなんだ。だが、ラストで再び孤独に夜の街をさまよう彼の表情は、内面の狂気が何も解決していないことを物語っている。社会が生んだ孤独な怪物が、社会によって英雄にされる。これほど皮肉で恐ろしいアンチヒーローは他にいないだろうな。第3位、七種の男、荒野の用心棒。都会の孤独が生んだ怪物、トラビス、衝撃的だったわ。いよいよトップ3ね。第3位は誰なのかしら？第3位は、その後のヒーロー像を塗り替えた。アンチヒーローの中のアンチヒーローだ。荒野の用心棒をはじめとするドル3部作の主人公、クリント・イーストウッドが演じた七種の男だぜ。七種の男？演じた俳優の名前はあるのに、役名はないの？ああ、イーストウッドを一躍スターダムに押し上げた役だが、劇中では最後まで名前が明かされないんだ。ポンチョを羽織葉巻を加え、荒野にふらりと現れては風のように去っていく。誰も素性を知らない流れ者なんだ。この作品は巨匠セルジオ・レオーネ監督による、黒澤明監督の用心棒を西部劇として本案したことでも有名なんだぜ。ミステリアスでかっこいいわね。彼はどんな正義のために戦うの？いや、それが全く違うんだ。彼の行動原理はたった一つ、正義じゃない。金、つまりドルなんだよ。彼は腕利きのガンマンだが、目的は人助けじゃない。鉄頭鉄尾、自分の利益のためだけに動く。お金のためだけに。じゃあ、どうしてアンチヒーローなの？ただの悪党じゃない。そこが面白いところだぜ。荒野の用心棒で、彼は二つの悪党一家が対立する無法の町に現れる。
そして両方に用心棒として雇われ、情報を売ったり裏切ったりを繰り返し、ならず者同士を争わせ共倒れさせようと企むんだ。なんて計算高い男なの。それじゃあ町の人たちはもっと迷惑するんじゃ。そう思うよな。だが、彼は無法者に囚われていた親子一家を哀れに思い、こっそり逃がすという人間らしい一面も見せる。そして最終的に、彼の利己的な行動が、結果的に町を支配していた悪党どもを壊滅させ、人々を救うことになるんだぜ。お金儲けのつもりが、結果的に町を救うヒーローになっちゃったってこと？なんて皮肉。そうだろ？それまでの正義感あふれる西部劇ヒーローとは全く違う。ニヒルでクールなアンチヒーロー像を確立したのが彼なんだ。自分のためだけに動く孤高の生き様が、逆説的に最高の結果を生む。これぞ究極のアンチヒーローだぜ。第2、ゴルゴ13、リューク統合。お金のためだけに動く名なしの男、痺れたわ。いよいよ第2位ね。一体どんなアンチヒーローなのかしら。第2位は、もはや人間というより現象に近い男かもしれないな。斎藤隆夫先生が生み出した、日本が世界に誇る劇画の主人公、ゴルゴ13、またの名をデューク統合だ。ゴルゴ13、名前はもちろん知ってるわ。凄腕のスナイパーなんでしょ？彼もアンチヒーローなの？アンチヒーローという言葉すら、彼を表現するには生ぬるいかもしれないぜ。彼は、正義や悪といった概念を完全に超越した場所にいるんだ。彼の行動原理はたった一つ、依頼の遂行。それだけだ。依頼の遂行。じゃあ、依頼内容が悪いことでもやっちゃうってこと？その通り、依頼者やターゲットがどんな大国の国家元首だろうと、依頼内容にどんな政治的背景があろうと、彼は一切関知しない。ただ、超永久のプロフェッショナルとして、依頼を完璧にこなすだけだ。その依頼達成率は、ほぼ 100% と言われているんだぜ。ひえー、まさに人間兵器ね。弱点とかはないの？彼のプロ意識そのものが、弱点であり最強の武器でもある。例えば、彼は極度に用心深くてな。自分の背後に立たれることを絶対に許さないんだ。これを破った人間は、たとえ依頼者であっても、反射的に殴り倒したり、時には命を奪うことさえある。怖すぎるわ。じゃあ、彼のコードネームゴルゴ13には何か意味があるの？由来には諸説あるんだが、イエス・キリストが処刑されたゴルゴダの丘と、裏切り者とされる13番目の弟子ユダなどを合わせたものだと言われている。まさに不吉の象徴だな。彼が使う銃は、極限までチューンナップされたアーマライト M16。この銃で、彼はあらゆる不可能を可能にしてきたんだ。すべてが謎に包まれていて、人間味を全く感じさせないのね。そうだろ？彼は正義の味方でも悪の化身でもない。ただ己のルールのみに従い、依頼を完璧に遂行するだけの存在。その人間性を超越したかのような孤高のプロフェッショナリズムこそが、彼を唯一無二のアンチヒーローたらしめているんだぜ。第1位、ハリー・キャラハン、ダーティハリー。ゴルゴ13、人間を超えたプロだったわね。ついに第1位の発表よ。一体誰なのかしら？数々のアンチヒーローの頂点に立つ男。それは法そのものに喧嘩を売った最強の刑事。映画、ダーティハリーの主人公、ハリー・キャラハンだぜ。ダーティハリー、刑事なのにダーティって呼ばれてるの？ああ、彼はサンフランシスコ市警の刑事だが、凶悪犯を捕まえるためなら、暴力、脅迫、ルール違反、なんでもありだ。だから汚いハリーって呼ばれてる。彼の信じる正義はただ一つ。悪は絶対に許さない。それだけだ。正義感が強すぎるあまりに、やり方が汚くなっちゃうのね。そういうことだ。彼の代名詞は、当時世界最強と呼ばれた拳銃、44マグナム。この怪物銃で街の悪を粉砕していくんだ。そんな彼の前に、最悪の敵が現れる。無差別に市民を狙撃する連続殺人鬼スコルピオだ。聞くだけで恐ろしい犯人ね。ハリーは非合法な捜査でスコルピオを追い詰め、拷問まがいの尋問で自白させ逮捕する。だが、弁護士の立ち会いもなしに行われたその非合法なやり方が原因で、スコルピオは証拠不十分で釈放されてしまうんだ。なんですって、そんなのおかしいわよ。だろ？
犯人の人権を守る方が、結果的に凶悪犯を野に放ったんだ。法の限界に怒ったハリーは、一人でスコルピオを追い詰める。そして、足を撃たれ桟橋に倒れたスコルピオが銃に手を伸ばそうとした時、ハリーはこう言うんだ。何考えてるかわかるぜ。俺が6発撃ったか、まだ5発か？実を言うと、こっちもつい夢中になって数えるのを忘れちまったんだ。でも、こいつはマグナム44といって、世界一強力な拳銃なんだ。お前のドタマなんか一発で吹っ飛ぶぜ。楽にあの世まで行けるんだ。運が良けりゃな。さあ、どうする？痺れる。まさに究極の選択ね。スコルピオが挑発に乗った瞬間、ハリーは引き金を引く。そして、亡骸を見下ろした後、彼は自分の警察バッジを水の中に投げ捨てるんだ。それは犯人の人権を優先する法や組織との決別の証だ。犯罪者の人権が叫ばれた時代に脳を突きつけたハリーこそ、史上最高のアンチヒーローなんだぜ。総評またはまとめ。ついに1位までの発表が終わったわね。なんだか心が熱いわ。ああ、今回は、昭和の男たちが憧れた孤高のアンチヒーローたちを見てきたぜ。彼らに共通していたのは、孤独と、社会のルールから逸脱してでも貫くこの意志だったな。決して褒められた生き方じゃないのに、どうしようもなく引きつけられちゃうのよね。建前だらけの世の中で、己の力一つで道を切り開く姿に憧れたんだろうな。綺麗事だけでは生きていけない時代だったからこそ、彼らのような影のあるヒーローが生まれたのかもしれないぜ。そして、その姿は現代を生きる我々にも、社会や正義について深く考えさせるきっかけを与えてくれるわね。あなたの心に残るアンチヒーローは誰かしら？ぜひ、コメント欄で教えてくださいね。この動画が少しでも心に響いたなら、高評価とチャンネル登録をよろしくなんだぜ。今後の励みになるからな。次回も熱いテーマをお届けしますので、楽しみにしていてくださいね。ご視聴ありがとうございました。